くのお祭りだし、一緒に花火を見ようって言ってくれたの。優しい。素敵な思い出ですわね。確かに。初めてのことだらけで不安な私を気遣ってくれたんだよね。優しい先輩だ。これまで内緒にしてたんだけど、ちなちゃんにだけね。ねの言い方もしちかわいい。なちゃんに後輩ができたら、ここのこと教えてあげてほしいな。みなみお姉微様、笑ましいよ。お約束いたします。指切りですわ。かわいい。ありがとうね。